ちいい。麦、やったな。それ。やあ、楽しい。この島最高。前に愛梨と来た時はひどい目に遭ったけど、いつでもバカンスを味わえて、やはりここは楽園。まったく。バカンス気分が過ぎるぞ。マチ、暑そう。私は全員で特訓をするというからついてきたというのに、結局遊び始めるとは何たることだ。せめて水着着たら。水着など持ってきているわけがないだろう。何度も言うが、遊びに来たのではない。もういい。私は一人で特訓の続きをしてくる。行っちゃった。ここなら誰もいないな。集中できる。さて、私は特訓の続きを。はっ！はっ！暑いな。少し水を。な、水着が、手下げり入ってるだと？なぜだ？更衣室に置いてきたはずだが。誰も、見てないよな。ふぅ、涼しくて気持ちいいな。波もいい感じに。あ、小魚が泳いでる。と、いかんいかん。特訓を続けなくては。はっ！はっ！ん？空が急に暗く、この気配は。危ねえ！高波が！すごい、高波だったな。ん？あ、な、ない！どこだ？どこに行った？何か来る！道に迷っちゃうところだった。で、あれ？マチさん？小春。なんで隠れてるの？かくれんぼ？違う。気にするな。それより、小春。行かなきゃ。マチさんも早く。小春、その前に一つだけ頼みを聞いてもらえるか。うん、いいよ。どうしたの？私の着替えを持ってきてくれないか。あっちの砂浜に置いてあるはずなのだが。ふえ、いいよ。じゃあ急いで持ってくるから、ちょっと待っててね。一旦はしのいだが、どうにかして見つけなければ。キャプテン。実は相談が。
その、明日もう一度、なでしこ島に行かないか？理由はその、無論、特訓だ。島での特訓ははかどるからな。だから私と二人で。それであれば、私たちも行きます。シルビア！マッチの言う通り、もう少しきちんと特訓するべきだったなって、みんなで反省したの。反省したにゃ。私も、行ってもいい。つむぎ、ゆい。私も一緒に行くね。お昼休憩のおやつを準備しなくちゃ。明日は水着はなし。みんなで特訓をしに行こう。みんな。はーい。ありがとう、みんな。暑い。ちょっと休憩しよう。おにゃ？はあ。みんな、アイスシュークリーム持ってきたから一緒に食べよう。ああ。あれ？なんか急に空が暗くなった？空が暗く、昨日も確か同じようなことが。何？今のは？あれ？ねえ、小春はどこ？小春の声だ！あっちから聞こえるぞ！シルビア、キャプテン、マチ、あれ見て。なんだあの巨大な鳥は。あ、小春があそこに倒れてる。アイスシュークリーム。ん？連れ去られる途中で地面に落っことしちゃった。まったく。大丈夫か？のんきにしている場合じゃないぞ。あの気配はおそらくナイトビーストの一種。しかし、こっちに来る！構えろ！応戦するぞ！爆炎シュークリーム！砕け散れ！デカブツめ！よし、あと少し。あぁ！地震？逃げられてしまう！オーゴ！あのナイトビーストは何だったんだ？おーい！あ、メロちゃん！他
他のみんなも来てくれた。どうしたメロ？みんなすすだらけメロ。島の奥にある火山地帯でね、とっても大きいナイトビーストに襲われたの。そんなナイトビーストがいるメロ？メロも知らないメロ。言われてみれば初めて見るくらい大きかった。不思議。不思議。ねえねえお兄ちゃん、不思議といえばね、さっき走ってる時こんなもの拾ったの。これなーに？やめろ、それは私の水着？どうしてここに？違うんだ、持ってきてなかったんだが、昨日なぜか手提げに。ああ、それ私が入れておいたの。更衣室にポイってなってたから忘れちゃったのかなーって。そういうことか。小春、あれは私が島に行く直前に置いてきたんだ。まあいい。で、その後この島でなくしてしまって、見つかってよかった。ところでマチ、昨日この水着ごっそり着てたでしょ。何を根拠にそんなことを。ほら、動画撮ってある。ふぅ、涼しくて気持ちいいな。知ってたのか。全部知ってる。この後高波が来て、マチは。やめろ、私の負けだ。もうやめてくれ。メロー、巨大なナイトビーストはギガントビーストと名付けられることになったメロ。